ニューヨークニューヨークは1977年に公開された映画ニューヨークニューヨークのために書かれた楽曲劇中ではライザミネリが歌唱した作詞はフレッド・エブ作曲はジョン・カンダーテーマフロムニューヨークニューヨーク3時15分閉添い2時37分1979年にフランク・シナトラがカバーしシングルとしてリリースした発売元は リプライズレコーズ。競馬のベルモントステークスでは競争の前にこの曲を観客全員で歌うのが習慣となっている。MLB、ニューヨークヤンキースの本拠地であるヤンキースタジアムでは1980年シーズンから試合終了後にこの楽曲を流している。2012年からキリン、一番絞りの CM ソングおよびキリンビール。 横浜工場の最寄り駅である京浜急行電鉄の生麦駅の発車メロディーに起用されている。なお、ミュージカル、オンザタウンのタイトル曲、ニューヨークニューヨークとは全く別の歌である。テーマフロムニューヨーク、ニューヨークザッツホワットゴントルックスライクツーメ12、インチテーマフロムニューヨーク、ニューヨークザッツ、ホワットゴントルックスライクツーメマイカインドオブタウン、LA イズ・マイ・レディ ありがとうございます。